伊集院光とラジオとゲストと、ここからはゲストを迎えして、ゲストにまつわる〇〇とについてお話を伺います。本日のゲスト、ロックバンドパーソンズのボーカルジルさんは東京都出身、そしてベースの渡辺貢さんは新潟県出身。1984年、ジルさん、渡辺貢さん、本田武さん、藤田勉さんの4人でロックバンドパーソンズを結成し、1987年にメジャーデビュー。1989年、テレビドラマママ母ブギの主題歌に起用されたディアフレンズがヒットして一躍ブレイクしました。エッジの効いたメロディアスでポップなサウンドと存在感あふれるボーカルで人々を魅了。その後もセブンカラーズやフォーリンエンジェル、嘆きの天使など多くのヒット曲を生み出してきました。今月末にパーソンズ結成35周年記念のライブ開催を発表したパーソンズボーカルジルさんとベース渡辺貢さんが本日のゲストです。さあ、ということでスタジオにはパーソンズのジルさんと、はい、そして渡辺貢さんです。よろしくお願いします。お願いします。なんか、まあ、いきなり単刀直入に言いますけど、そのライブのお手伝いを僕させてもらうことに、はいはい、もうぜひよろしく。今日この情報は、はい、お初ですから。あ、解禁ということですか。はい、はい、そうです。じゃあちょっとパーソンズファンの方は後ほどチェックしていただきたいんですけど、はい、まあお手伝いって言っても僕は舞台の設営とか、それからね、あのいろいろ機材を運んだりとか。なるほど、なるほど。素晴らしい。どこに加わるかっていう話ね。ね、そこは、いろいろね、加わり方あるんですけど、はい、まあ基本的にバンドは、このコロナ禍の中、大変でしょ、やれないでしょ、全然。そうですね。まあ僕らに限らず、ロックバンドという名のついてる人たちはもうほぼ無職ですよね。うん、そうね。もう半年今やってないですもんね。そうですね。だって、しかも、なんかここ見たら、4月5日から6月13日まで、もうばっちり自粛の間、そう、この、パーソンズ・ザ・ベスト2020。うん、これをやる予定だったんだ。いや、もうバッチリそこの中に入ってましたね。はい。そう。でね、そんな中、情報解禁ということで、7月の25日の土曜日です。はい、パーソンズ結成35周年記念ライブ、このパーソンズ・ザ・ベスト2020を、渋谷公会堂、まあ、渋谷は今は、ラインキューブ渋谷ってのか。そうそうそう。ね、違うのね。で、やる。やります。やります。やるよ、俺はもうそれ聞いてびっくりしたんですけど、うん、これはその心はっていうか、もうやろうって決めたのは、いやーもうね、あの、おときさんももう先陣切ってやられてます。加藤ときこさん。はい。僕たちも、まあ、その第二世代として、おときさんに続いていこうかと。いうこともありますし、まあ、ほとんどは諦めてたんですけど、やっぱりその解除があったものですから、まあ、社会的にも やっていいというふうになっているので、あ、じゃあやれるのかなって考え出してから、あの、踏み切ることにしましたけど、やっぱりそこに行くまではね、はい、もうあの、ほんと500円のこの辺にあのハゲができそうなぐらい。あ、悩んだ。悩みます。私ストレス症なんで割とね、すぐ出るんですよ。だからね、そこなんですよね。やれるってなりました。うん、ある意味、この、ま、バンド業界から言えば、誰かが先陣切んないといけないっちゃいけない、中で、やれるってなって、やったことに対する責任みたいな、そうなんですよ。ちょっとあるでしょ。ちょっとあります。ちょっとってか、それですよね。やれちゃうっていうところが大きくて、僕ら的にももう無理だと思っていたんですけれども、もう本当にこのコロナ禍って、あの、もう次の日になると状況変わってたりとか、もう日に日に変わっていくので、それの状況をずっと見ていることも、にも、だからストレスを感じますし、今は、あの、とにかくやるということで一度決めたので、やる方向で準備をし、とはいえ、もう、まだ分からないじゃないですか。そうなんだよね。そうそうそう。そうなんですよ。はい、ついこの間みんなで会って、じゃあ、やりますよ、手伝いますよって言ったものの、その、分かんないんだよね、分かんないですよ、もうね。まあ、あの、日々、情勢が違うから、もう、最終的にはもしかしたら中止になる可能性もあるし、無観客でやる計画もありますし、やっぱ無理強いはね、できませんので。そうなんですよ。ただ、どうしても選択肢がね、まだあってということで、
お聞きの皆様もその辺ご理解いただいた上で、うん、お話を聞いていただければと思うんですが。前日まで多分ね、いろいろあると思います。私たちも抗体検査もしてるし、うん、やっぱそういう努力をして、うん、あともちろんガイドラインに沿うし、うん、それでもなおかつまだその感染者の方が多くなって、はい、やはり安全性にってなれば、もうそれは判断しなければなりませんけど。だから、おときさんもこの番組出てくれて、うん、やりますって話をした時にね、何かそのできる、うん、もしくはそのガイドラインに自分のその予定に入ってたライブがびっくりするぐらいガイドラインぴったりのところにあって、その元々行くところに観客の入れる椅子の数から、じゃあその何パーセント引いたらってやってくるなってくんだったら私はやるっていう決断だったらしいんですね。でいて、まあライブは大成功だったんですけど、だけどね、うん、パーソンズと100万本のバラは違うじゃない、うん、曲調が。でもね、私たちも、ここ数年、やっぱ着席ライブというのもやってますし、うん、普通に、まあ、ちょっと過去の80年代のパーソンズを知ってる方は、え、イエイエイライブなんでしょって、みんなでこう、うおーって言ってそうな、あれなんだけど、全然普通に、着席して聞いてねっていうのをもう、やってるんで、うん、うちのファンの方たちはなんか理解多分できる範囲だと思うんですけど、うん、どっちが割とジュウさんと渡辺さん夫婦でもあるし、バンドの主要メンバーとかもほとんどですから、はい、どっちがイケイケでもやろうぜどっちがみたいなタイミングがあんの、そのうねり。いや、もう私の方はもうイケイケですよね。だけど、やはりうちって個人事務所で、うん、うちの渡辺さんが社長で、うん、もう今やもう明日ももうわからない、うん、お仕事ないですからね。そうだよね。だから明日もわからない中で本人は、冷静に考えてるけど、うん、私はもうだから、割とこう、そういうタイプなんで。歌えんだったら私は歌いたいよっていう。おときさまやってんじゃないみたいな、うん、そういう勇気出たわーみたいなのがあるけど、うん、ただそこを事務的にいろんなことを背負うのは渡辺さんだから、大変ですよね。僕は結局最終決断はちょっと会って話しましょうっていう、うんうん、割と僕絶対頭上がらない、その、もともと僕を育ててくれたディレクターがいるので、そのディレクターからある意味こういう話あんだけどってなったから、行きますけど最後の一押しをしてくれないと俺もさすがにケツが重いですって話を実はしてたんですよ、はいはいはい。で、お会いした時に、なんつうのかな、その、ラジオを始めた頃に、うん、もしくは僕はラジオを聞いていた人、聞いていた、うん、いた深夜放送を聞いてた人って、うん、すっごい面白いこと僕が仮に言っても、うん、壁も薄いし隣に迷惑かけるから、はい、笑えない、誰か家族起きるかもしれないから、うん、口を押さえて黙って面白いことを耐えるみたいなこと、はい、好きなバンドの曲がかかっても、うん、足を踏み鳴らすなんてありえない、はい、そのアパートマンション出てかなきゃなんないから、うん、あの感じだと思ってやってみましょうよみたいな、はい、あの感じですよね。あの感じだと、うん、なんとなくね。我慢、いい我慢じゃないけど、なんかね、うん、その我慢を共有するというのもちょっと。うん、いや、俺面白いと思うんだよね。ね、うん、もう面白くて、これは、隣の兄貴が起きちゃうみたいな、起きないように、これがなんか、ちょっと、ある意味、うん、儀式的だし、一体感があることなんじゃないかっていうんで、ちょっと、やってみましょうよっていうね。そうですね。だから、はい、深夜放送、今、こう、例えば夜、若い頃聞いちゃった時は、親が寝てるわけじゃないですか。そう。で、ヘッドホンして、うん、なんかこう、布団かなんかもかけながら聞いてるから、うんうん、そのパーソナリティの人と一対一なわけですよ。うんうんうん、だその感じを、皆さんが会場で、感じてくれればいいなと。で、もしかすると私たちの方でも、配信をちょっと考えているので、うんうん、会場とその先にいらっしゃる方が、同じように聞いていただければ、うんうん、これは画期的だそうですよね。ということで、はい、お頼みをしていますけれども、伊集院さんのその、やはりね、ここ、同じ結成じゃなくて、そうデビューが。デビュー。実は、その、本当にラジオを始めた頃にね、はい、それこそその、ディレクターと、縁があって、はい、ゲストに来てもらったのは、うん、要するに、パーソンズ始まった時なんだね。そうなんです。俺もラジオ始まった時だから、うん、俺、ある意味、そのラジオ、はい、35周年。そう。だからもう一緒にしちゃいましょうって言いましたね。ねえ、一緒にね。いや、だってあの頃一緒に草野球やったりしましたもんね。はい。
パーソンズ対伊集院光チームで、はい、竹の塚っていうね、マニアックな場所で、はい、はい。でもそれが運動をまた久々にやったんですよ。うん、それまでほらずっとバンドのね、うん、まあ、はあ、いわゆるやってたから、その自分の体を過信してたら、それやった時もボキボキ、お風呂も入れない、はい、信号を渡れないとか。これ35年前の段階でもう相当弱ってたんですよ、そこは、それ体は。はい、すごい弱って。懐かしい。あれはね、それからやり始めたんだよね、またね、復活して。で、伊集院さんもね、あの、ほら、ちょっと体格のいい方だけのチームっていう、ね。そう、デブだけのチーム作って、盗塁のサインがないっていう、そのね。で、なんか柔道着着てるやつとかみたいな、ね。めちゃくちゃな野球の試合やりましたね。はい、それも週ごとにやってるぐらい頻繁に結構やってたもん。やった、はい、まあ、ライバルチームみたいなことでやってた、まあレアな話ですけどね。でもやるからには面白いもんにしたいし、ぜひ、そうなんですよ、はい、で逆にね、うん、配信で見てくださる方って、はい、本来普通の公演してても東京まではっていう人も、はい、そうですね、聞いてもらえる見てもらえるは、はい、うん、もういい方に考えようかなってちょっと思うんですよね、うんうん、今までの、まあ、コロナ前は、うん、私たちのライブにはやっぱ生で見てくださいっていうのが前提であるから配信ってやっぱ違うものになってたんですけど、うん、まあ、今回の場合は、まあ、どうしても事情で来れない方とかやっぱり怖いわっていう方とか、うん、まあ、地方の方ね、はい、全員一緒に共有できるものをやろう、だからそれがもうありきでやろうかなと思ってるんで、うん、はい、あと35年あるから、はい、母ちゃん父ちゃん好きだったんだよこのバンドっていうのを娘に聞かせたいけど、家族で、ね、わざわざライブ会場までは付き合ってくんないかもしれないけど、はい、家で見る分には、ね、これ母ちゃんの青春だったんだよこれっていうのは、そうですね、息子を娘に見ていただいて、うん、そうそう、できる気がするな、できる気がしますね。だから今ほらお茶の間復活してるじゃないですか、まあ、自粛生活があったから、そうだ、意外に家族の輪がね、え、うん、お前こんなこと考えてたのかなんて、話す相手家族しかいなかったから。すごいね、ステイホームは、お茶の間が復活してるっていう感じか。はい、それあるでしょうね。私も娘とこんな長くいたの、3歳ぐらいまで育ててる時以外ないから。だってここぐらいから帰ってこないじゃないですか。うん、帰ってきてる、いるみたいな。でもすごいと思うのはね、うん、今日はそのもちろんこのイベントの話、この後ももう一回させてもらいますけども、はい、なんつったらいいのかな、バンドブームとか、あの頃、うわーってバンドできたわけじゃないですか。うんうん、で、あの頃、自分が年取ったら35年後なんて考えないでしょ。考えてないですね。私だって60だな、今。うん、今年になったらびっくりしてる。自分でびっくりしてる。へえーみたいな。俺言っていいのかどうだか、ずっと前だ、そこ全然サバサバしてんですね。もう全然言ってますね。だってそれ事実だし、でもここまでやってってすごいなって自分では、いい、誇らしいと思っているから。70でもやってたい。へえ。で、おときさんとかいいですよね。すごいですよね、そうそうそう、なんかね。もう先輩変わったことは何？デビュー時と今と。あ、変わったこと。一度石橋を叩くようになったかな。すごい。一応考えるようになってる。一度でしょ？ちょっとだけ。一度だけ。この方は3回ぐらい叩いてる。そう、話してるとわかんだよね。渡辺さんはちゃんと叩く方ですよね、絶対。僕は叩いて渡らない方なんで。ね、はい、そうですよね。はい。そうですよね。でも、ちょっとは叩くように、コンコンぐらいは叩くようになったし、一応そう、私の自分でも資料深くなってると思ってるんですけど、うん、昔よりね、うんうん。周りはあんま思ってないかもしれない。うん、なんかすごいよく考えて、いい人になってるなって思ったりするんだけど。渡辺さんはなんかこう若い頃とすごい変わったっていう。いや、もう社会性が身についてますね、最近というか。え、どういうこと？いや、あの、なんでしょう。昔は本当に誰からも何も指図もされずに、はいはいはい、まあ自分のやりたいことをやればいいみたいな、はい、まあある種その社会のルールってよく分かってなかったんですけれども、うんうん、あの娘ができて、娘が学校とかに通うようになりまして、うん、学校に行くといろんな親御さんがいらっしゃいます。PTA 会長やってたからね、この人。へぇー。そうだ、そうごめんなさい、ロックと PTA 会長は両立すんの？いや、もう同じですよ、あれは。そうやってること、やってること大体です。だけどなんか運動会で、おはようございますって生徒に向かうじゃないですか。はいはいはい、PT 会長の話ですって、はい、おはようって言ってマイクを生徒に向けた時の生徒の引き。え、何この人。そんな PT 会長なかなかいないですもんね。おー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 と、あとの、なんだよ。
レスポンスの感じだ。中学生だから余計できないわけですよ。高校ぐらいになるとね。ね、中学生はめんどくさい。ドン引きですよ、ね。俺、ここがすげえ大事だなと思うのって、若い頃に思ってた大人と事情って全然違うじゃないですか。だからもしかしたら若い頃にそれはダサいことだと思ったりとか、うん、で、あと、なんだろうね、そういう風だ、ロックとか深夜放送のパーソナリティはお笑いは、そういうことやっちゃいけないんだと思う局面にもいっぱい来るじゃないですか。うんうん、でもこっち側から、でもやってみろよ、これは。これはこれでありだぞっていう感じ。うん。うん。あと、照れは。その若い頃の自分に対しての照れは。どうでしょうね。昔のね、結構、そのオンエアしたとこの、うん、カセットのテープが最近、すごく発掘されて。遺跡が。そう。夜中の番組出たりとか、いろいろやってる時に出てきて、喋ってんだけど、私もそうですけど、何にも考えてないですね。だから、声も高いし、うん、渡辺美津でーすとかって言ってる。いや、本当に本当にね、声に力がない。ない。腰がないっていうか。ない。あ、そうなんだ。意志がないというか。そういうのか、聞ける聞ける。聞ける？うん。聞いてる。何歳から聞けるようになった？いや、最近でしょうね。もう全然違う人、ものとして聞けますもん、うん、もう子供みたいなもんだよね。子供に。ああ、こいつまだ、ここにいんのか、みたいな。やっと、こいつよくやってると思えるようになってきた。二十歳でオールナイト日本か。じゃあお前大したもんだよって。そう思います。それが二十歳でやったやつの30ぐらいってきついじゃないですか。はい、うわ、気持ち悪いってなるじゃないですか。はいはいはい。なんかそういう年ですよね。それは超えましたね。確かに35周年、よくやってる。35周年、すげえ雑な振りしますよ、うんうん。35周年の中の自分たちの一番のビッグニュースなんですか。ビッグニュース。すげえ雑な。ああ、なんだろう。あ、でもやっぱりあれかな。一度離れている本田くんが帰ってきて、あ、はいはい、もうそこが離れてる時間も越して、でやってると何にも感じてないっていう。離れてたっけみたいな。俺らからしたらパーソンズはジルさん、本田さん、渡辺さん、あと藤田さんのイメージですよね。うん、途中本田さん離れた。そうそう、10年いなかったんですけど出向してね。出向ですね。だけど10年を越したところから全然感じないよね。もうそっから15年やってるんですよ、ね。15年以上経ってか。だからそれ離れてた理由は。いや、なんか、本田さんが、ちょっと。こう、旅修行に行きたい。そのままだよね、その離れ方って。そうなんですけど、ね。普通そのままで、そう。むしろ周りが合わせないようにしちゃうじゃないですか。何かあると、何かあったんなら嫌だからさ、うん、ってなるから。うん、で、その、帰ってくるきっかけは何なの？あれ、なんか新幹線だったんだよね。ね。なんか新幹線僕が布袋さんのサポートしてて、うん、本田先輩が氷室さんのやってて、うんうんうん、新幹線が一緒だったんですよ、移動の。はい。ね、移動別にしてくれよって思うんですけど、うん、その時に会って、うん、で、まあ、お、久しぶりっす、みたいな感じで、うん、どうみたいな、いやー、日野さんがなんたらかんたらで、みたいな話をしつつ、でね、じゃあ、ちょっと今日晩一緒に一杯やりましょうよ、みたいなところですよ。すごいよね。すごいね、うん。で、そっからあとは順調なんだ。そう、結局。からもう、最初はね、でもね、その10年で帰ってきた時は、ちょっといろいろ、ま、なんと、まだこう、本田さんさーとかっていう感じだったけど。ちょっと距離あんな。そう、うん、本田さんさ、これやってくれるんだったけども、最近、うん、ああ、本田くんね、ああ、お願いね、はい、みたいな。へえ、うん。昔に、まあ、戻ってるっていうかね。渡辺さんの思うパーソンズ35年の中の、はい、こう一番大きいニュースなんですか？どうでしょう、やっぱり事務所辞めたりしたことですかね、離れたっていう。僕はそっから目が覚めたというか、うん、さっきの話じゃないですけど、うん、声に腰が入ってあるんで。それは、その、離れて分かる大変さみたいのもあれば。ようやく分かったというか、多分今振り返って、もしあの時どうするっつったら辞めません。ああ、それぐらい。はい。わからないから飛び出したんだと思うし、うん、それ飛び出したから、まあ今のパーソンズもあるんでしょうし、うんうん、その振り返ってみてわかることって、やっぱり長くやってるからですよね。やめてたらそのことにも気づかなくて、やめているんでしょうし、うん。でもこれも今回のその35周年のライブも、逆に言うと間に事務所入ってたら多分成立してないと思うんですよ。なんとなくその自分たちの個人的つながりでちょっと集まってみようかってなって、割とダイレクトでこういう感じをやりたいんですよってメールやり取りとか今してて、これが途中にもう一個事務所マネージャーずつ入ってたら多分
こうなってないから、難しいね。いい、悪い、その瞬間瞬間あると思う。でもその分責任を自分たちで持たないとならないというのがもう昔だね。そうですね。違う。昔は責任を持ってくれた人がいたから。誰か大人がね。そう、大人にみんなもやってくださいっていうことでできてたけど。本当ですよ。深夜放送の思いつきの企画で何度警察出たか。それをあの時真ん中仲介してくれたディレクターがみんな土下座に行くっていう形で。あの方が。うん。何言ってもいいんだラジオってと思ってたの、あの頃。さあ、一度 CM を挟みたいと思います。パーソンズのジルさんと渡辺さんをお迎えしております。1967年から15年間にわたり、さあ改めまして今朝はゲストにロックバンドパーソンズのジルさんと渡辺貢さんのお二人をお迎えしております。ここからもよろしくお願いします。お願いします。さあそれじゃあパーソンズライブずっと話出てますけども、はい、これに関するきちんとした告知をまず新井ちゃんからお願いします。はい、パーソンズ結成35周年記念のライブ公演、パーソンズ結成35周年企画パーソンズザベスト2020が新型コロナウイルス感染拡大予防ガイドラインに沿って開催されます。日時は7月25日の土曜日、会場は午後3時30分、開演は午後4時です。場所は LINE キューブ渋谷、渋谷公会堂です。チケットは現在発売中です。公演に関するお問い合わせは、キャピタルビレッジ、03-3478-9999、03-3478-9999 までお願いいたします。お電話の営業時間は、平日のお昼12時から午後5時までです。そして最後に一つ大事なお知らせです、はい、ここすっといて。今回のライブ公演パーソンズザベスト2022、当番組のパーソナリティ伊集院光さんも出演します。出演したね。ローディーではないということが分かりましたね。いろいろ運べますけども、運ぶんですか。ね、まあまあ、はい、変な期待を上げたくないってことが一個と、逆に言うとちゃんとびっくりしてほしいっていうのがあるので、はい、細かいことはあんま言わないようにしよっかっていうことですよね。はい、ホームページ等でまたちょっとね、はい、情報出したりとか、うん、まあ、はい、これからまた本番までいろいろこう、うん、メディアに取材させていただいた時にちょいちょいこうやっていきたい、ね、出していこうかなというふうな感じで。でもそのツアーが飛んだ4月5日からパーソンズのメンバーで話し合って、慣れないラジオやってんですよね。はいはい、はい。YouTube でね。はい、YouTube で。見えるラジオとかってやってんですけど、うん、もう4人でこんな喋ったことないぐらい喋ってんですけど、もうすいません、皆さん毎回できませんでした、今日ね、っていうツアーのね、フォローなんですけど、はい、それをこう、スタートが4月5日だったとしたら、その最後のところが、この渋谷公会堂で、そのラジオっていうものが一つにつながるというふうに私は考えているので、うん、はい、僕はさっきも言いましたけど、うん、やっぱりすごい面白いけど笑えないとか、すごい今心的にはこんなに乗ってるんだけれども、うん、手拍子一つできないっていう環境を深夜放送はみんなで共有してきたはずだから、うん、なんかその声出せないんなら言ってもしょうがないってことじゃないし、そうですね、なんかちょっとね、生存確認みたいな、はい、人として生きてるっていうことと、ロックを聴きたい、歌いたいっていうことが生きてますっていう、はい、僕も人を楽しませたいってことが生きてますっていうことをライブで味わってほしかったりはしますかね、はい、私は全然一種の、スポーツね、うん、この間その10日に解禁になったじゃないですか。で、それのニュースを見た時に、本当にお客さんの声援に応えてホームランを打った選手を見た時に涙したんです。本当に涙が出る、うん、なんか胸がカーッとしちゃって、あ、これが本当にね、みんなが望んでいた瞬間なんだろうと思って、それを音楽でやるべきだと思うんですね。だからもちろんガイドラインにそうし、パーソンズってすごいイエイイエイでしょ、なんかもう本当にスタンディングになっちゃったらどうするのとかって全くその心配はないので、はい、皆さんにちゃんと落ち着いて座っていただいて、もう席も空いてるし、はい、声は出せないにしても拍手はできるじゃないですか。でそのどれぐらい、まあ、今ね野球もそうだけど拍手で応えるという、そういう新しいやっぱりライブをやりたいので、で今私たちもちょっと熟成してますから、昔のね、うん、うらーって言ってるのじゃないです、皆さんもうこれはご理解ください。しみじみとね、歌い上げることもできるようになりましたし、はい、皆さんのね涙を本当に最後は一緒に共有できたらいいなと思います。でもなんか、まあ、ジルさんにしろ、うん、まあ、もちろん楽器の演奏者もそうですけど、はい、
試されますよね。そうですね、それは思います。でそのちゃんと声出さずとも通じてるよなっていう確認が取れるかどうかって、うんうん、はい、結局聞いてくださる人と歌ってる人、うん、演奏してる人の感性みたいなところじゃないですか、うん、そうですね、絶対できると思います。それはだって深夜の生放送なんて1回も、うん、まあまあラジオの生放送なんて1回もお客さんのコール聞いたことないんですよでも間違いなく通じてる、はい、それは思い込みか分かんないけど、うん、通じてると思ってやってますから、うん、でもそうですよね。そうだからギターはお客さんがの心が揺れるまで弾くんだろうし、うん、それをなんか改めてこのコロナのねやっぱり後になっていくっていうか、うん、本当にわーっていうのがコンサートではないから、うん、やっぱりシーンってやっぱ聞いてね、やっぱその深夜放送を聞くぐらい自分が真剣にこうまあ向き合うわけじゃないですか、うん、その時に違う音が多分聞こえたり、私たちもそのそうやって聞かせようとすることをね、うん、はい、が初めてやるというか、そうですね、それがね35周年の締めで、うん、バンドがまた一度このね、うん、こういう状況で何ができるかっていうのが試されるような、うん、でそこの、うん、まあもちろんそこにはでもクッションがあって、お客さんと私たちをつなぐところの大切な部分で伊集院さんにがちょっと活躍していただこうかという目論みがございますので、はい、はい、で配信もありますん です、ね、ぜひぜひあのネット等チェックしていただくとね、はい、パーソンズの結成35周年企画です、パーソンズ・ザ・ベスト2020です、まあ今後いろんなことが変わる可能性はあります、はい、で今のところ、はい、7月の25日の土曜日です、午後3時半会場、開演午後4時ということで、うん、LINE キューブ渋谷、渋谷公会堂で、やります。チケット現在発売中です、はい、まあいろいろお問い合わせあると思いますが、うん、キャピタルビレッジ 03-3478-9999 03-3478-9999 でよろしくお願いします、はい、遠方で来られないっていう方や、さすがに表出るのはまだ嫌ですっていう人とかも配信で楽しんでいただければという、配信の情報も今日初めて今ここでそうか、はい、言っております。詳しくはまたあのホームページの方でお知らせしますんで、うん、はい、はい、チェックをお願いします。さあ最後なんですけど、短く今後の夢や野望を、じゃあまずジルさんから。とにかくこの時期を乗り切ることですね、まずだね、うん、でみんなが無事にちゃんと生きていること。そうね、うん、さあ渡辺さん、はい、もうとにかく渋谷公会堂を、お客さんもスタッフメンバーも、うん、事故なく、うん、まあこうね罹患することなく、うん、無事終えることが、うん、まず何よりもう大切、もうそれだけです、うん、立定会場だったこと聞いちゃうと、うん、家に帰るまでが遠足ですの感じちょっとしますね。そうですみんな気をつけるように。今日のゲスト6番のパーソンズジルさんと渡辺貢さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。